はい、じゃあインサイドステップの練習をしましょう。で、ジャンプシュートの、入り方です。要は足の作り方やっていきましょう。で、基本的には例えばボールをキャッチしてミートしてっていうのはこう縦足でシュートを打つシチュエーションもあると思いますが、基本的には対1対1の時に、ワンワンだったりとか、相手を押し込みながらシュートに行く際は縦の足はなかなか出ないんですよね。相手がディフェンスがいて斜めに侵入してきて、こういうインサイドステップの足の使い方からシューティングをやっていきましょう。ボールが飛び出てきた方向に対してインサイドステップ、右側に行く場合は左足、左側に行く場合は右足がこのコーンをなぞるように侵入していって内にジャンプシュートを打てるようにしましょう。このコーンをなぞるようにインサイドステップを使って内でジャンプシュートをやっていきましょう。最初の待ち方も大事ですね。